聞いて。この前三女が初めて喋ったんだよ。なんて喋ったの？はっきりと、助けて、って言ったの。もう麦ちゃん感動しちゃったよ。この瞬間に立ち会えて嬉しかったな。いや、麦ちゃん。でね、その後はっきり、お前を呪ってやる。って言っててさ、もう、キャーって感じだった。そうはならないでしょう。これ三女取り憑かれてない？そう、才能に取り憑かれてるの。こんなにはっきりと喋るのは才能だよ。そういうことじゃなくて、お母さんはどんな反応してたのよ。お母さん感動して声が出てなかった。驚いて声が出てなかったんだよ。何をそんな心配してるのさ。でも安心して、その後発した言葉が、金ちゃん。